管理ください。はい、いろはにほほへとまるはの田中です。写真撮影ですね。前回はですね、距離を必ず体で覚えちゃいましょうっていう話をしました。覚えてないでこういうふうに動くんじゃなく、こちらの2分の1っていう数値の時には自分がどこで構えれば写真が撮れるのかっていうのを把握する。はい、じゃあ行きます。はい、焼いてください。で、骨格の入れ方、横だと使っちゃいますんで斜めからこう入れます。横だと使っちゃうんで必ず立てる。はい、はい、噛んでください。っていう風にしてですね、今骨格をセッティングして撮るまでにほぼほぼ時間がかかってないと思うんですね。このような形で必ず骨格を設定して構えたら撮るっていうような流れですね。これが重要になる。で、正面感撮った時なんですけども、こんな感じで光合平面とカメラの枠、これの横のラインが揃ってるっていうのがポイントですね。あとは正中もですね、よろしいですかね。正中横のラインがこのカメラの枠ときちっと平行になってるっていうのは確認します。次はですね、横になってきます。横なんですけども、患者さんの顔はこのままで、このままこういうふうにずらしてもらうわけですね。こっちを緩めてもらって、でこっち、はい、カチンで奥歯でかなで、この時にちょっと入れて、こういう状態で撮る方が結構非常に多いです。なので必ず患者さんにですね、カチンと噛んでもらう。はい、じゃあ少しこちらで、できれば奥歯の7番まで見えるのを確認して、そして、はい、撮影して、見ていきます。はい、きちっとですね、奥の7番まで撮影できているっていうのがポイントです。今度はですね、こちら側の左サイドを撮るときは患者さんのお顔ごと動かさないといけないですね。はい、そしてこっちを緩めてこっちに引っ張って、必ずこの時も奥まで噛んで、はい、以上になります。見学、面接ご希望の方はですね、こちらまでよろしくお願いします。